新一万円札の肖像画が渋沢栄一に選ばれたことについて、日本商工会議所の三村会頭は麻生財務大臣に直接感謝を伝えました。渋沢栄一、一万円札、本当にありがとうございました。お札ができた途端に渋沢栄一記念館とかいろんなところでもう人が殺到しておりまして、日本商工会議所の三村会頭が喜ぶのは、国内初の商工会議所設立を進めたのが渋沢栄一だからです。データ改ざんや違法建築など日本企業の不祥事が相次ぐ中、民間が頑張らないと国は発展しない、企業は利益だけではなく公益も考えないといけないという渋沢栄一の考え方が世の中に広がる良いきっかけになるとしています。